どうぞお座りください。立ち見している方もどうぞ座ってご覧ください。では次は、3つ目の演目団体になりますけれども、都内獅子舞です。獅子舞保存会です。都内っていうのはどこにあるかと言いますと、三戸町の西部西側の方の、田子町ありますが、田子町を境にする、三戸町の地域です。で、都内獅子舞は江戸時代の初めに、都内村の黒滝不動尊の別当であった伊徳院という山伏がいたんですが、この伊徳院が霞といって、宗教的支配権です。そこの霞を、広げるために白山大権現、白山神社、今の白山神社ですが、白山大権現の主元の両学坊という、山伏に、命じてというか、その両学坊が中心になって編成した山伏神楽です。幕の中にですね、白山大権現って書いてますので、ちょっとそれも見ていただきたいと思います。で、そのため、今でも黒滝不動のお堂には、この獅子舞と同じ形のご隠居様と言われる獅子頭、今4体になりますけれども、夜頭ですね、安置されているということです。その後、明治5年、先ほども申しましたが、これは民族芸能にとって大きな打撃でしたけれども、修験道廃止令というのがありまして、山伏の活動が禁止されてしまいました。で、そのために、せっかく守り続けたのは一旦消えるんですけれども、それでも復活させようということで若者たちが守り伝えて、現在の会長は竹原義人会長です。口上を唱えたりしているのは竹原会長です。終戦後、20年ほど活動が停止しましたけれども、もうその時は消滅寸前というところまで陥りましたけれども、この由緒ある都内の獅子舞を消しちゃいけないということで、地元の有志や小学生たちが立ち上がって、昭和42年に都内にあります戸川小学校の協力で復活しました。三戸地方において江戸時代から伝わる山伏神楽というのは、この都内の獅子舞のみです。ですから地域に果たしてきた影響、貢献というのは大きかったわけですけれども、そういうのが評価されて、昭和55年に青森県無形民族文化財の指定を受けました。で、指定結成後、都内獅子舞子ども教室というのを、総合的な学習時間で、伝えて現在に至っているわけです。その中から今日は4演目披露します。で、最初は、権現舞ということになりますね。初めはその長い髪の獅子頭なんですね。権現様を、待って披露するんですけれども、権現様を持っているその舞手が激しく、羽打ちをします。で、羽打ちをしながら、悪霊退散をするわけですけれども、この羽打ちのことを都内では狂いと呼んでいます。狂いといって、権現様の霊力で病気を退散させたり、邪気を払ったり、五穀豊穣をもたらすということです。獅子舞の幕も見てもらいたいと思います。南部藩の家紋である向い鶴を大きく染め上げています。では、権現舞を演ずるのは、まず獅子頭を持っているのが中堤康人さん、大学1年生です。幕取りが高校2年生の水梨弘香さんです。では、よろしくお願いします。おぼしまの福は呼びます、福は呼びます、
ご案内でした。次に万学となります。万学は式舞の一つで、この舞の所作が全ての舞の基本となります。保存会では、武士の姿になりまして、扇子を使って、見る人の願いが叶うようにということで、舞うわけですけれども、竹原会長の中でこの口上があるんですけれども、万学太郎は四代の孫を八幡殿には四代の孫を、そういう口上がありますから、もうこの万学太郎の万学という、名前はここから来ているんだと思います。万学は、こういう神楽の演目の定番で、今回先ほどの新山神社神楽でもまた演じてますけれども、それぞれ味わいが違いますので、どうぞ見比べてみてください。では演じる、3名の方を紹介します。大村和也さん、大沢直人さん、そして、高校2年生の佐藤恵子奈さんです。ではよろしくお願いします。万学太郎は四代の孫、八幡殿には四代の孫、長く久しく報道岩屋に積んで、化粧どころにたまわれて所持になすこそ面でいたさよ。
鳥舞は万楽と同じ式舞で、その鳥の兜のてっぺんに、おんどり、それから面取り、それぞれ、兜をかぶってるんですけれども、保存会ではこれを祈願舞と呼んでます。とても神聖な儀式とかで、願いを叶える特別な舞ということですけれども、オスとメスの鳥が翼を広げて尺状と扇子を振りながら舞います。本当こう息がぴったりと合わないとできないなんですね。演じるのが、オスの鳥、いわゆるおんどりが小川千織さん、高校1年生。メスの鳥、面取りですけれども、面取りの方は先ほど権現前の幕取りをした、高校2年生の水梨清香さんです。それでは、お願いします。してまて染めしやから衣、ほえから衣、今が読ませもちはや降りそうで、ちはや降りそうで、やはいやさせ、そうそう。
クロバティックな、曲芸の、余興舞の一つということになりますが、お盆を両手に持って吸い付くように落とさないように旋回したり前転したり後転したり、そうして舞うわけですけれども、前半はお盆を使いますが、後半になりますともう身軽に扇の舞をします。これを切り番楽と呼んでますけれども、そのように先ほどヘロカンナでも盆舞を演じましたが、また違った味わいを、見ることができますので、どうぞ見比べてください。それでは演じますのは田畑ひまわりさん、高校3年生です。それではよろしくお願いします。本を初めて音楽には、本を初めて音楽には、御前の祝いにことを面でいたさよ。
金石姉妹保存会の皆様